はい、こんばんは。はい、こんばんは。はい、さあ、始まりました。はい、はい、始まりました。道玄坂館プレゼンツ、はい、道玄坂賞、はい、MC を務めます、はい、天真爛漫の、はい、天真爛漫、岩見です。よろしくお願いします。はい、そして天真爛漫のオルガナイザー GX と申します。はい、よろしくお願いします。今日初めての方いらっしゃいますか、このライブ。あ、わかりました。ちょっとずつちょっとずつで止まらないので、距離をね、近づけていけたらと思いますので楽しくしていきましょう。よろしくお願いします。みんなで楽しいライブにしましょう。はい、安心ください。はい、安心ください。何を安心するんですか。このライブです。はい、ということですか。今それ今僕言いましたから、なんとなくその、ね、いいよ。早速ですが、このライブの説明をいたします。はい、しましょう。このライブはこちら道玄坂カフェよりネット配信のユーストリーム放送でお送りしております、はい、そうなんです。ユーストリームで世界配信やってございます。こちらなんとこの放送、はい、世界配信のお笑いライブとなっております。今ごめん言っちゃったわ。今ごめんな、今俺言っちゃったわ、うん、もう一回言いたいからね。そこ大事やからね。なるほど、弁護士言ったのかな、ごめんな、はい、うん。で、早速ライブの内容ですが、はい、こちらのライブ出演する芸人さんに純粋にネタで勝負していただこうと思っています。はい、大丈夫ですか。はい、大丈夫ですか。あ、ゆっくりでいいからね。自分のペースでいこう。自分のペース。各3ブロック、うん、3ブロックに分けていますが、はい、その各ブロックから1組ずつ選抜していただきます。はい、一応アーケード用紙見ていただけたらと思うんですけど、各ブロックの方にまあ、見ていただいて、中山市設けますので、1組ずつ丸を、1組ずつ分けられてると1組丸作るんですかね。はい、2組。あ、もとい違いました、ごめんなさい、はい、すいませんね。2組です。2組は丸を各ブロックに2組ずつ、はい、そうです、はい、大丈夫ですか。はい、すべてのネタが終わり次第、はい、中継を取って、はい、決勝の3組を紹介したいと思います。なるほど。そして勝ち残った3組による決勝戦を行い、はい、うん、優勝者を決めたいと思います。よいしょ。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。今日のお客さんは暖かいですよ。はい、いつも暖かいんですけど、さらに暖かいですね。ポカポカです。いや、どういうことですか。処理がちょっと雑じゃないですか、本当に。そしてえ、うん、優勝者に関してもお客様のご協力に、ご協力ね、はい、大丈夫、大丈夫、自分のペースで、自分のペースで徹底したくお願いします。はい、なのでネタ時間には厳しく、うん、3分を超えたら決定判定としたします。これは厳しいですよ。皆さんそんな感じ見ていってくださいね。はい、そのつもりで今言った俺今言った俺、お客様方もご振り返りお願いします。はい、わかりました。つまりマニュアルに従ってるんだね。だってちょっと今日、うん、今日が初 MC です。ああ、なるほどね。はい、はい、わかりました。全然大丈夫ですよ。はい、さあ、そろそろ行ってみましょうか。急にですね、はい、早速出演者のネタを楽しんでいただこうと思います。はい、A ブロック大丈夫ですか。はい、天真爛漫から僕たちですよ。 MC なのに僕たちトップなんですよ。よろしくお願いしますね。はい、攻めていきますか。攻めていきましょう。まさかのなんですけど、はい、そう、天真爛漫から七珍杯ロック見続けて、どうぞよし、
なんだよもう。リズムの取り方は何なんだよ、おい。なあ、ちょっと。そういう散らし方はいらないですから。ねえ、ちょっと。聞いてる？ねえ、しかも、ある程度も予測できるわ。早くよ、みんな。おい、何でやってんだよ。ご炎上いかがですか？いや、なんでシャイニーが踊ってんだよ。え？いや、だから、なんでシャイニーが踊ってんの？アンコールですか？あ？いや、どういうこと？ねえ、いや、いや、随分知らなってますけど、ねえ、いや、キレはすげえな。どっちかとこっちの方やりたかったんじゃないのね。ほんと、なに？すごいよ、すごいわ。本日はご来店ありがとうございました。どうもありがとうございました。
番しぼり。どうもー、どうもー、おお、キラキラしぼりです。お願いします。いきなりなんだけどさ、はいはいはい、この前友達とさ飲み行ってたんだけど、うん、この友達が一回もカラオケ行ったことないんだって。へえ、珍しいね。そう、じゃあ思わずなんで聞いたの、うん、そしたら親が厳しいらしくてさ、うん、そういうとこ行っちゃダメだよなんて言ってたらしくて。厳しいね。そう、うち思わず買おうかって突っ込んじゃったんだよね。へえ、うん、なるほどね。激しく言いたいことが2つあるんだけど。何でしょうか。その話超つまんねえよと悟った。うん、うん、あとね、まあ、それいいや、うん、今度って誰？いや、普通に友達にだった。おかしくない？何が？え、だって俺たちってコンビじゃん。どうもツッコミどおりボケじゃん。え、なんで他の人にツッコめんの？言ってる意味わかんないんだけど。いや、だから前俺だけをツッコんではいいじゃん。え、なに？まあ、いつからそんな軽い女になったの？いや、うち普通に、いや、普通に、え、よくない？いや、よくない。全然いいことない。え、なんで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 、いや、でも簡単な話するって浮気じゃん。気持ち悪いんだけど、何でも気持ちっていうか気持ち悪いとかじゃなくて、何、お前突っ込んだったら誰でもいいわけ？いや、でもそれじゃただのやり込みじゃん。何やり込みって、ちょっとやりまんみたいな言い方。確認だけど、突っ込みの話だよね。いや、そうだよ。いや、だからね、お前は俺だけを突っ込んでいいじゃん。え、何、飽きた？俺に突っ込むの飽きた？いや、そういうこと。え、何、あんな場所で突っ込むだけ突っ込んでて？いや、飽きたら声するの？いらなくなったら声するの？いや、ひどくない？それって。いや、言われてもらうけどさ、じゃあお前先輩に対してさ、ボケたりとかしないわけ？しません。じゃあ可愛い子。します。お前、本当に突っ込んでるのよ。いや、そこは否定しないよ。否定しないけど、やっぱり俺の中での一番お前だから。ね。でもお前に捨てられないためだったら、俺肩にシリコンとか入れてめっちゃポニャンポニャンするし。いや、硬いのが望みだったら、硬いのが望みだったら、俺めっちゃ筋トレしてこうバッキバキのムキムキのムキムキしてたわけ。いや、それ気持ち悪い。ね、だから伝えてごらん、もう一回。いや、気持ち悪い。ほら、いや、ほら、はい、来い。ああ、気持ち悪い。はい、ほら、
なんとかなんとかか。ごめんなさい、取りました。続きからやります。よし、張り込みするぞ。やばい、入江容疑者がこっちを振り返ったぞ。あ、興奮しすぎて心拍数がドキドキ、ドキドキ、心臓がビヨヨヨヨ、ビヨヨヨヨ、飛び出てしまったぞ。なんか刺さってる。恋の嫌。そうか、入江容疑者にハートのど真ん中、射抜かれたんだ。恋の病、恋の病にかかったんだ。恋の病に効くお薬はどこだ。あ、先輩、ずっと見てたんですか。ちゃんと張り込みならしてましたから、入江容疑者の容疑あぶり出しましたから。彼にかけられた容疑は恋泥棒の容疑です。どうもありがとうございました。中日戦楽しみだな。12時に東京駅で待ち合わせって、12時回ってるのにあいつ遅えな。電話してみよう。あ、もしもし、今向かってる。うん、え、あと3駅で着く。分かった分かった分かった。はい、じゃあ待ってます。10分くらいかな。1時間半後。1時半回ったけどまだ来ねえよあいつ。え、大丈夫かな、何かあったのかな。おはよう。いや、今日の先発誰だろうね。普通に来た。楽しみだね。なんでまた普通に来てんの。1時間半待ってこっちすげえ心配してんのに。3駅っつったじゃんさっきの時点で。だから新横浜、品川、東京、新幹線のぞみ、名古屋にいたの。いやいや言えよそれは。名古屋にいるから1時間半ぐらいかかるから喫茶店でも入っとけって言えよ。俺は勝手にお前勘違いしたんよ。俺は正しいことしか言ってないよ。見てたよ。あなた謝らない人だ。お前は勝手に勘違いしたんよ。言ってくれれば俺も1時間半かよ。分かった、あなた謝らない人だ。分かった分かった、お土産忘れてごめんなさい。そこそこ、何なのさっきからこの温度差。もう秋ですね。それがなんねえだ、それがなんねえよ。違う違う、これはこの方が過ごしやすいんだって。でもそんなことより、そんなことよりだよ。お前なんで名古屋とかいんの。お前友達と約束があってさ、合コンだろ。合コン名古屋で約束せんよ、行かなきゃいけないんだよ。俺さ、トイレで行くわけさ。すげえな、お前のその行動力。クラスの中心に立つ人だ。合コン超すごいよ。名古屋もいいとかし、いいことしかない。これ楽しいんだ。おい、聞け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 。急にね、アミポイをやめて。名古屋城最高。まあでも確かに名古屋の女の子ってすごい可愛いっていうのは聞くね。いいよね、名古屋城。可愛いっていうかね、もう美しい。美しいんだ。その方が好き。うん、かつかつかつ、エロい、エロい、エロい、美しくてエロい。半端ねえな、それ。最高最高。ちょっと具体的に聞かせて、何かあったの。曲線美がする、曲線美が。曲線美出ました。金の社長のこのラインがさ、金の社長がつったもん今。名古屋城ってそっち？そうでしょ。無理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 、わかんないわかんないわかんない。なんでなんだ。合コン行ったんでしょ。行ってた。名古屋のお嬢さんだと思うじゃん。すぐ終わったよ。お前が思ってるように名古屋城は全然大したことない。それに比べて名古屋城はすごいよ。ラインが違うから。一つの文脈で同じ名古屋城ってことは使わないよ。わかんない。なんだから、聞け聞け聞け。いやいや、あとさ、あとさ、お前さ、さっきさ、エロいっつったよな。城に対してエロティシズム感じてんの。思い出しただけでゾクゾクする。怖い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 。え、来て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 。お前落ち着け落ち着けって。無理無理、お前のその城に対する異常なやつ受け入れられないから。天守閣がどうとか言われても。こんな時間じゃ間に合わないよ。え、ちょ、え、そんなの新幹線。どんな新幹線。え、東京ドームじゃないの。名古屋ドームだよ。名古屋ドームなの。じゃあなんで帰ってきたの。お前がここにいるだろ。じゃあ名古屋行ったんだよね。言えよそれは。そしたらこうほら、ここに待ってた1時間半の間にも名古屋行ってたじゃん。そしたら一緒に城見れたじゃん。俺はお前と約束したじゃん。誠実だ。Thank you.
てなんだよ。おでも俺こういうの初めてだからさ、何喋っていいか全然わかんないんだよ。どうしたらいいかな。あ、まあ、まだ会ったことないんだったら、うん、自己紹介ぐらいはしといた方がいいんじゃないか。あ、なるほどな、自己紹介な。俺相手役やるから、はい、やってくれる。うん、あ、あの、会うの初めてですよね。あの、下秀明、24歳、B 型です。よろしくお願いします。はい、わかりました。福田はじめ、48歳、タクシードライバーです。ちょっと待って、ちょっと待って、おじさんじゃないよ。おじさんじゃないよ。おじさんじゃないよ。おじさんを紹介されたんじゃないの。友達におじさん紹介されないよ。女の子だよ。女の子か。女の子やこれ。女の子かよこれ。なんだよ。女の子や。先に言えよ。先に言わんも分かったんだよ。はい、志田秀明、24歳、B 型です。よろしくお願いします。はい、わかりました。福田はじめ、48歳、タクシードライバーです。待って、好きなタイプは若者です。ね、なんでなんでまたおじさん出てくるの。女の子が来るんだろ。女の子来るよ。福田はじめも行きたいだろ。お前、福田はじめって誰だよ。はじちゃんだよ。はじちゃんは知らないんで、もっと。え、はじちゃんってなんで。福田はじめだったら福ちゃんだろうが。それは福ちゃんは同級生の福田福男に取られたんだよ。お前、知らねえおじさんが知らねえおじさん紹介してくんなよ。お前、そうだろ。普通に女の子やってくれたらいいから。そっち？そっちしかないでしょうか、この場合。練習になんないバカだれ。それやって。はい、志田秀明、24歳、B 型です。よろしくお願いします。はじめまして、あゆみ21歳、女子大生です。あ、いいじゃない。好きなタイプは優しそうな人です。あはは、多分そうだよ。はい、わかりました。今はじめ、48歳、もういい。タクシードライバーです。で、好きなタイプは女子大生です。出せんなよ、そんなよ、俺らよ。はい、わかりました。誰？吉田拓也、41歳、ファミレス店員です。好きなタイプは女子大生です。だから、そんなってやめる。なんで2人で出てくるんだよ。どこだ。緊張しますよね。かわいい。どういうことですか。じゃあちょっと進行してください。はい。はい。いやー、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。いや、お客様、マイクロックが終わりましたよ。マイク入ってますよ。これですね。全然入ってない。マイクはオンなんですけど、はい。まあ、続けます。はい、続けましょう。え、お客様のうち、今のうちに面白かった芸人2組に、はい、今のうちに、大丈夫ですか。だいぶ今この短い間に今のうちっていうのが乱発してますけど大丈夫ですか。はい、今のうちです。はい、今のうちです。今のうちに、面白かった芸人さん2組に、丸をつけていただければと思います。まあ例えばなんですけど、天真爛漫、面白かった、まあもう一回言います。あくまで例えば、天真爛漫、面白かったよ、まあ、まああくまで例えなんで、間違ってもね、あ、例えつけちゃったってならないようにしといてくださいね。本当に。前日以外見てくれませんか。いやいや、失礼と。ということやね。みんな顔する。誰か気になる芸人さんいました。いや、僕、アンジェラまあ、まあ、だいぶ僕もちょっと気になっちゃいますよ。多分ね、個人的にですよ。意外と彼、化粧あるんじゃないかなって思ってます。あ、そうです。うん。いや、本当に。はい、だって、今までなんか自分に対して突っ込んで、なんとかなんとかって突っ込んで、見たことなかったからね。まさか忘れるとは。多分やけども、あの双眼鏡もすごい覗いてたんやけど、あれ多分ね、逆なんや。多分反対側でも覗いてましたよね。
何見てんだろうなと思うのはずっと見てたんですけど、僕。いや、頑張ってほしいですね。どういうことだよ。雑だな、処理が、本当に。いや、全然いいけど、うん。なんか謎の赤い、はい。はい、謎の赤い。もの持ってましたよね。謎の赤いもの。ま、あの、ハートって言ってましたけど。あれ、うん、紙粘土で作ったらしい。で、紙粘土ね。緊張しすぎだよ。紙粘土ってなんだよ。僕は今日それだけを伝えたかった。いやいや、やめろよ。紙粘土を伝えてどうすんだよ。どう広げていくんですか。さあ、いやいや、無視かよ。さあ、続いてはなんだよ、自分の。いっちゃいますか。はい、いっちゃいましょう。大丈夫ですかね、丸はつけてもらいましたかね。大丈夫ですかね。はい、全然、うん、じゃあ、テンスケンから。はい、今日は、アイクさんお休みです。ちょっと、あ、そうだ、言わないといけなかった。B ブロックのアイクがちょっと今日欠場です。はい、パーティーがあるそうです。申し訳ございません。パーティーの方にちょっとね、仕事で呼ばれちゃったそうなんで。はい、日焼けが原因。いや、どういうことですか。ごめん、アイクの情報がないからさ、日焼けが原因とか言われてもピンとこないのね。アイクは日本人じゃなくて、あのちょっと黒人で、そうなんです。それで多分彼はちょっと面白くなると思って日焼けって言ったんですけど、絶対伝わらないですよね。すいませんでした。なんかごめんなさいね、僕たちそういうところありますから、よろしくお願いします。はい、さあ、熱圏から南方まで、はい、10組続けて、はい、どうぞ。よーし、鉄拳ワールド、敗者、よーい。
やえばは中吉中吉中吉、そして奥歯は大吉大吉、ちょっと上げてワイ吉ワイ吉ワイ吉ビーチ。パプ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 、あー、よーし、え、近くで火事が起きてるって、よーし、鉄拳ワールド火災現場よーい、ボワーボワーボワー、パテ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 、あー、じゃあ最後に僕からあります。テスケンワールド謝罪よーい、皆さん本当にこんなくだらない芸を先ほど見せていただいてありがとうございました。そして本当にすいませんでした。この通りです。よし、じゃあ今日の点検ワードはこの辺で、最後にみんなで一緒に POP ポッピングバイバーイ。僕の握力でアジがコッパみじんで
ですよ。ただぐっちゃぐちゃにしてるだけじゃねえかよ。そして見てください、僕の手のひらに足の骨が突き刺さりまくりですよ。大丈夫か、血まみれだけ痛いですよ。そしてビッグニュースです。どうした、僕の手のひらに足の骨が突き刺さったことで、僕の手のひらから動かなくなり、僕の寿司職人生命が今絶たれました。なので引退させていただきます。短い間でしたけどお世話になりました。え、もうやめんのかい。どうもありがとうございます。
はい、
バイ。やっぱ気持ち悪いわ。お前がやらせたんだろ俺。お前がやらせたのやりたくねって言ったじゃんよ。だからさ、もう頼むからさ、俺にまともなツッコミさせてくれって。でもさ、うん、今ので気持ち入っただろ。いや、もういいよ。以上、ランボーでした。テンション高くなるでしょう。あ、そうです、はい、大丈夫ですか、はい、お客様だ。あの、なんとなくもうお笑いライブには慣れ始めましたか。大丈夫ですか。これが正念場ですよ。どういうことですか。正念場は分かんない。それはさあ、今のうちに2組に丸をつけてさ。すごいな、自分のペースが本当に。なんなんだよ。あ、じゃあ今のうちにも元、B ブロックの、面白かった、コンビ2組に丸をつけていただければと思います。ねえ、いやーね、さっきランホ、はい、佐藤くん、いや気持ち悪かったね。いや、まあ、いや、ごめん、もっと気持ち悪いですね、もうランホって思ったから、ごめん。いや、無理何が無理。ごめんなさい、ツッコミチョイス間違えました。無理ってツッコミじゃないよ、これ全然、ただのリアクションですよ。あ、僕の中ではツッコミだったんです。あー、なるほどね。ごめん。じゃあ違うわ。だとしたら。ごめんね。ふざけんなよ。はぁ？なんで急に僕怒られないかんのですか？え？あ、すいません、すいません。どっちだよ。はい、怒りたいの？謝りたいの？ちゃんとしようぞ、もう。紹介したいです。何を？さあ、次は C ブロック。お、説明不足だな。C ブロックを紹介したかったっていうことね。僕は C ブロックを紹介したい。大変だな、いちいち理解するのが本当に。申し訳ないです。いや、とんでもございません。いや、お客様が理解してくれれば全然僕は大丈夫なんですけど、僕が理解してないからどうなんかなって思っちゃってね。ただただそれだけなんですよ。よよよ。はさあ、最後、C ブロックに参りましょう。さあ、ね、本当にね、次行ってくださいね。お願いしますよ。はい。5組。うん。続けてどうぞ。お願いします。電車を規制
せるでいく。着せる。そうだ。前のこういう感じだな。着せるってこんな感じ。いやもっと前の人に近づいてこういう感じだな。着せるってこんな感じなんだ。そうだ。よかったらおじいちゃんとおばあちゃんも一緒に着せるでいくからな。それは心強いね。今日はもう寝なさいだから。うん、どんこでポーチでトムラウトムラ。どんこでポーチで着せる着せる。じゃあピザマン売り切れ。
自分が生むこの電気屋100万人目のお客様とか初めてなんで、ちょっとなんか、くじ引けるんですか。あ、すごい、商品とかは A 賞がハワイ旅行、 B 賞がプラズマテレビ、 C 賞がキャタツ。あ、すごい、どれ当たってるの。じゃあすごいです、どれ当たってるの。じゃあ、確率3分の1なんですか。あ、ありがとうございます、引きます、はい。あ、C 賞です。あ、すごいじゃないですか、キャタツも。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。重いっすね。あ、予約してた薩摩川です。あ、ここで、あ、ありがとうございます。あ、今日ですか。ちょっとキムタクみたいにしてください。あ、無理。え、あ、長袖に、あ、そういうんじゃない、無理。あ、あ、坊主です。ふぅ、よく寝た。
喧嘩売ってるんですか。いや、レポートをしてるよ。メンチばっかり切ってきて僕も太くってないレポートをしてるから。あ、わかりました。僕の右手がお前の顎を捉えそうですよ。なんで喧嘩のレポートをするんだよ。なんで殴られなきゃなんない。あ、じゃあラーメンの味のレポート。味のレポートね。店長、この麺美味しいですね。あ、わかりますか、はい、ね、富士山の名水を使ってるんですよ。店長、待ってください。まさかですけど、この麺に富士山の名水を使ってます。いや、私言ったことですよね。店長、このスープ、コクが全然違います。あ、それね、醤油発祥の地、和歌山県産の醤油を使ってるんですよ。ははー、わかりましたよ。このスープ、和歌山県産の醤油を使ってるはずです。いや、私が言ったばっかりですよね。店長、このチャーシューは全然違います。あ、それね、鹿児島県産の黒豚麺、1日煮込んで作ってるんです。私の舌が神なら、このチャーシューは鹿児島その黒豚を使ってる。言って言ったら全部俺が言ってること言ってんじゃないか。自分の言葉でちゃんと説明してよ。じゃあうまい。簡単だな、ボキャブラリー使って。スープと麺がうまい。いや、下手なんだよ。器が綺麗。そこ褒めるの。メニューの字が超綺麗。もうラーメン以外褒め出してるんじゃないか。全然ダメだ。全然レポートできてないよ。あれやん、ラーメン屋のレポーターはしたくなかった。何のレポーターがしたいの。芸能レポーターがしたかった。じゃあもういいよ。どうもありがとう。
はい、どうもありがとうございました。いやー、健太郎、竹澤健太郎、面白かったですね。はい、うん、そうですね。いや、ただね、だいぶ難しかったんだけどね、でもすごく面白かった。はい、あれ、うん、すごい高度なテクニックを使ってましたね。あ、そうなんですか。 GX の目にはそういう風に見えたと。そうですね。なるほど、なるほど。どういうことですか。はい、いや、そうっすごめん、ごめんな、はい、そんないじめるつもりはなかったんやけど、もしかしたらなんか出てくるかなと思ってちょっと言ってみただけだったんだよ、ごめんね。ところがどっこい。どうした。よし、進行しちゃおう。はい、よし、進行しちゃおう。いや、全員終わりました。よかった、終わりましたね、はい、終わりました。はい、で、どうするんですか。さあ、お客様は今のうちに面白かった芸人2組に丸をつけてください、はい、なるほど、丸をつけましょう。はいはい、で、で、うん、スタッフの方、はい、スタッフの方はいますか。あ、なるほど、今から回収をしていただくんですかね。今から回収をしていただきたいと思います。なるほど、もう僕が発信して言ってるような感じになってますけど、よければスタッフの方、今のうちに、アンケートの方ちょっと回収していただければと思います。その間に、集計までしていただけたらと思います。はい、持っています。で、どうですか。さ、そして、はい、速やかに集計の方をお願いしたいんですけど。はい、お願いしましょうよ。結果お願いしましょう。はい、はい、じゃあ、今から何をやるんですか。今から、うん、告知タイム。はい、全員集合。やばい、はい、やばい、やばい、やばい、はい、じゃあお疲れ様でした。さつま君、ごめんね、処理しようと思ったらちょっと先に処理されちゃったか。何俺がターンだから、どういうことやねん、どのタイミング早いの。じゃあさつま君、RPG、はい、はい、じゃあ、告知の方をお願いいたします。皆さん、ちょっと手帳を出してください。出しましょう。スケジュール帳の話ですか。は？え？誰も出さない。さあ、いきなりはちょいちょい準備してる人いたけど。2つ来てほしいライブがございます。1つ目がですね、あさって10月5日なんですけど、これ僕大学でお笑いサークルに入ってまして、それの同期と自主ライブ的なのをやるんですけど、無料でやりますんで来てください。武蔵境の武蔵野スイングホールっていう、なんか本来オーケストラの人たちがやるところでやるんで笑い事じゃないです。面白いでしょ。そういうことは言わなくていいです。この健太郎竹澤健太郎さんの元相方の長谷川ってやつも出るんで。いや、いい質だったこれ。ちょっとね。で、なんならちょっと飛び時間ね。なんで無料なんで。後輩だぞ。ぜひね、行ってあげてください。お願いします。もう一個。はい、もう一個。10月14日、来週の日曜日なんですけど、渡辺エンターテインメントライブっていうメルライブっていうのがあって。今回なんと超新塾さんとハライチさんとネタで対決するっていう。すごい、どれなことになりますか。で、さつま君の一人と、あとなんか、僕、まあ1年目の僕と、超新塾さんとハライチさんがいますんで。すごい、たった3組じゃん。いや、15組ぐらいで。あ、なるほどね。で、バトルをやるみたいな。なるほど、楽しみです。上位に参入しなきゃいけないんで、こちら1500円チケットがかかっちゃうんですけど、まあ、言ってくれればいくらでも、来てほしいって気持ちをぶつけるんで、結局ちゃんとお金を払ってきてくださいってことですね。わかりました。よかったら、うん、はい、はい、行ってあげてください。さつま君、RPGでした。さあ、他はこっちが、はい、どんどんじゃ、ガレージ、はい、ガレージでした。お疲れ様でした。はい、じゃあ、こっちの方行っちゃいましょう。はい、10月7日日曜日ですね、中野 V スタジオにて、同期の15期、結城たけしという組がいるんですけど、はい、結城たけしと、2組でユニットライブをやらせていただきます。おー、すごいじゃないですか。すごいですね、もうね、ありがたい話です。16期の、はい、
なるほど、なるほど。で、まあ、おいくらなんですか？値段が今のところ、一般の方だと800円なんですけど、一般の方、まあ、ここね、はいはい、シビアすごくシビアな話なんですけど、はいはいはい、一般の方800円、芸人さん、岩永さん、いくらですか？誰も連れてこない場合、ネタ見せみたいな空気になるので、2000円。あったうえぇ、すごいありがたい話なんですけど、あのライブやるよって言ったら、芸人の方々の、あのなんですか、閲覧希望がすごかったんですよ、観覧希望が。なるほど。それ、これやばいなと思って。はい、芸人ばっかりになっちゃうのが、すごい嫌だ、ね、よく、やっぱ極力ね、一般のお客さんに見ていただきたいですもんね。そうそうそう、じゃあ、そのしゃーないですね。はい、その人はもう、ハペメなんで。そうですね、はい、ぜひ。あの有機化のあの有機化芸人さんは2000円で勉強しなさいすごいね一組、5本ずつネタをやりそうです。今回のライブなんでもし、10月7日空いてればぜひいらしてください。よかったらいてあげてください。お願いします。さっきからライブの告知って、うん、大したことないじゃないですか。いや、言うね。大事ね。あるあるある。自慢しようよ。あ、勉強しましょう。勉強しましょうね、皆さん。勉強しましょう。言ってやれ。勉強しましょう。言ってやれ。ちょっと一旦待って。言ってやれ。ちょっと。言ってやれよ。どうした。言ってやれよ。ガツンとお願いします。ちっちゃいな。マイク向けたら急にちっちゃいな。どういうことだよ。俺の時間。そうだね。今、これから順の時間やからな。うん。ちゃんと読むから、ちょっとだけ。いやいや、もう勉強しようよ、勉強しようよ、ごめんな。あ、じゃあお願いします。はい、明日の、19時、まあ、7時で、ちょっと場所が八王子、僕の地元の方なんで。地元、はい、はい、生きてます。ということですか？おい、前だ今だ、天つけが悪くないよ。ボトンだよ、ボトン。天つけは悪くないから。もうライブしたら生きてますって僕です。バレたか。はい、これだ。まさかこんな中盤で荒れるとは思いませんでしたけど、すっきりしました。大丈夫ですか？なるほど、はい、今日もね、ケンドル君生きてますと。ありがとうございます。はい、素晴らしい。なるほど、まあ、拍手です。何より。はい、告知ある人。あ、はい、はい、じゃあ行きましょう。僕たちも頭で13期だ、はい、うん、なるほど。同期ライブが、なるほどな。おお、大丈夫、オッケー。15日、はい、10月の15日、はいはいはい、新宿の、はい、チケットバイタスで、はい、やりますんで、西口の、はい、なるほど、はい、料金は500円のところを、皆さん大事ですよ。5無料対数引く4億500円です。値段はどういうこと？サラバさんはコントのサラバ青春さんのネタだから。彼らは何歌までしか行けない。なるほど、無料ペースいって。ちょっと待ってね、告知の時間だよこれ。これ怪我する時間じゃないからね。大丈夫大丈夫まだすごいよ。ネタは飛ばして全くいいとこなかったんで、一発ギャグやっていいですか？この後いろいろ、まあいいじゃない。この後あるね。いいじゃない。この後あるけど、全身。じゃあ、ちょっと見てあげてください。じゃあ、それではアンジェラの一発ギャグです。どうぞ。時計から鳩が、パッポーパッポーバチカーン。おでこからアカンコウサッポン。はい、ありがとうございます。最高だよ、アンジェラ。アンジェラ、最高だよ。素晴らしい。かっこよかったで。いやいや、どのタイミングだよ何やってるんですか？OK 告知止めて一発ギャグっておかしい。いや、僕もちょっとびっくりしました。ちょっと止めれないからね、こういう場合はね。もうしょうがない。ごめん、大丈夫？もう一個、それだけ言いましょう。ちょっと、彼入ってないユニットで、11月11日に一日の日ですね。ちゃんと今わかんないから、情報がわかんないから。11月11日です。はい、はい、また、日曜日ですね、うん、ライブやりますんで。場所は新宿バイタスで。なるほど、はい、おいくらで？700円です。おー、なるほど。ちょっと価値があるってことですかね。長尺のコントとか。長尺、長かったり短かったりってことですね。いろいろありますんで、よろしくお願いします。のライブだけど、うん、俺ネタのは入ってない。なるほど、なるほど。いろいろなんか、あ、そうか、あん
な笑いの次とやばいやつ。どういうこと、どういうこと。ごめん、何言ってるか全然わからなかった。いや、笑い取っちゃうんですよ。ライブで笑い取っちゃうから、うん、あんまりオファー来ないというか。なるほど、なるほど。すごい目で見てるぞ、前に。ケンタロ君、ケンタロ君、一回休憩しよう。一回休憩しよう。はい、ありがとうございました。もうあとは、開演しようかな。あ、じゃあ、最後にしようかな。はい。はい、大丈夫かな。はい、ありがとうございます。10月の8日、はいはい、体育の日に、体育の日、はい。中野芸能小劇場っていう、はいはいはい。笑いの泉っていうライブ。うんうん、なるほど、なるほど。他にも、光ゴケさんとか、おお、出演してるライブで、お値段が、前当日1000円のところ、うん、言っていただければ800円で。なるほど。じゃあこの後よかったら言ってあげてください。はい、お願いします。ライオンコーナーでした。さあ、それでは集計の方が出ましたか。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございますね。はい、大丈夫ですよ、大丈夫ですよ。告知、ああ、しましょう。はい、スタッフの青森の千尋でございます。はい。ちょっと予定なかったテンパってますけど、全然大丈夫ですよ。はい。うん、中野の TWL というところで第2回ぼっちハイというものを行います。第2回ぼっちハイ、はい、なるほど、はいはいはい。ここの渡辺コメディスクール14期生の皆さんと一緒に、はい、なるほど。あ、誰が出るの、誰が出るの、はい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 、なるほど、この3つで、なるほど、まあまあまあ、あの、このライブちょっと僕たちも MC させてもらうんですけども、はい、よかったらぜひぜひ、うん、よろしくお願いします。ありがとう、ありがとうございます。じゃあそれではちょっと結果の方を、ちょっと俺だけ見るけど、え、なんだよ、ずるいよ、早く見せろよ。いやいや、俺が言わんといたんから、ちょっと待ってよ、ちょっと待ってよ。はい、え、なんか言った、誰か。なんか言った、ね、なんだよ。はいはいはい、わかりました。はい、結果出ました。じゃあそれでは、各ブロックから一組ずつの決勝進出者発表します。お願いします。じゃあまず A ブロックから、はいはい、誰だ、誰第4号は、嘘だ、はいはい、お願いください。おめでとうございます。13票入ってますね。おめでとうございます。いやー、やりましたね。ただただ驚くばかり。どういうことですか。今日ひっくり腰なんで、お礼ができなくて。いやいや、誰かコルセット巻いてんの。さらし巻いてんの。なんでさらしなんだ。普通コルセットでしょ。なんでコルセットがね、サイズがなかった。で、それで、だいぶアナログですよ、さらしを巻くって。すごいね。女子が男子校に転校するときに胸に巻くやつです。大丈夫。すごい、なんかみんなと違って尋常じゃない汗かいてるけど、後遺症じゃないよね。じゃあただ単に、ここが熱い、うん、あー、ごめんね、代謝が良かったんだ。なるほど、ごめん。で、横田おめでとう。じゃあ決勝準備をしてください。お願いします。はい、いいです、いいですよ。まさかね、2位がマジなかったんですけどね。何票差ですね。全然足んないじゃん。なんだよ、票入れてくれた人感謝しましょうよ。何言ってるんですか。じゃあそのまま B ブロックの発表をします。お願いします。ランホ、おー、はい、おめでとうございます。19票、いやー、素晴らしい。いやー、手応えはあったんですか。いや、まあ、やっぱ行きましたね。すごい、すごい自信があるんですよ。やっぱ行きました。大丈夫ですか。決勝に響かないですか、今の。大丈夫ですか。全然大丈夫、もう。終わった瞬間、もう2本目なんで用意した。なるほど。確信しました。なるほど、素晴らしい。なるほど。とりあえず、もう、あの、値段制っていいですかね。余裕あるから大丈夫なんで。余裕は余裕ですよ。うん、全然いないよ。うん。わかりました。じゃあ、今から準備いっちゃってください。お願いします。ここは2位発表するんですか。2位はね、誰、ケンスケン。まだチャンスある。7票差。いや、数字は難しいんですよ。まだチャンスある、うん、いや、どういうこと。もうチャンスないよ、大丈夫大丈夫。なんなんだよ、入ってきて返すってなんなんだよ。わかりました。それでは最後 C ブロックお願いします。発表します。ケンタロウ、竹澤ケンタロウ、すごい。おめでとうございます。出るね。
やらしいですよ、やらしいですよ。まあ、でも僕のネタ、でもこうちょっとトークのがしたいんですよ。トークのことで、トークで、もう今日のライブ終わらせてると。いやいや、ダメですよ。他のみんなが準備しないといけないから、それはダメですよ。じゃあ、ネタやります。じゃあ、なるほど。じゃあ、なんでそんなさ、なんでみんなそんなすぐ行こうとするの。ゆっくりっていいじゃん。落ち着いても。注目されると、恥ずかしい。いや、知らんがん。知らんがん。わかりました。じゃあ、準備の方に行ってください。お願いします。いやー、でも、2位は惜しかったですよ。ガレージ。やったー。そう、あのね、いけないよ、決勝いけないよ、いけないよ、なんでいけた感じのやったーな、一番やったって言ってたよ、面白い、あのね、一票差やった、いやー、惜しかったねー、まあ、しょうがない、しょうがない、これはもうちゃんとした結果ですから、いや、でも全然面白かったですよ、全然自信持っていきましょうよ、薩摩川RPGですか、そんな気になりますよ。薩摩川くんはね、あ、さらに1票差やった。うわー、あ、やばい、これやばい、なんやねん、なんか言うかなって思ったのに。わかりました、じゃあ、今からなんですけど、ちょっとね、ネタの準備をするまでちょっとお時間がありますので、ちょっと GX 説明してください、お願いします。じゃあ、お前たち一旦吐きちゃいな。どういうこと、どういうこと、ごめん、どういうこと、説明をまだしてないから、説明を吐きちゃいな、ここの説明をしないとか、企画の説明はやってみたゴングショー。はい、ありがとうございました。あ、やってみた、おー、やってみた、なんやねん。はい、それでは説明お願いします。今からですね、ネットでよく見る、踊ってみた、演奏してみたとか、でっかい料理作ってみたなど、自分の特技や見てほしいこと、またはチャレンジなどを皆さんに発表していただきます。なるほど、ここでね、この場で僕たちがはい、ただライブでダラダラとでかい料理作られても困ります。なんでマイク飛んだよ。困るんです。困るんだね。ああ、オッケー。なので制限時間を10秒にして文句賞形式で、たった10秒間で、なるほど、何かしらを披露すると、それぞれの思いの丈を発表していただこうという内容です。なるほど、わかりました。なるほどね、そういうことですか。はい、わかりました。ということで、まとめて、はい、お前たち早くはげちゃってください。今言うセリフだったんだね。わかりました。タイミングもだいぶ違うわ。はい、聞けよ。なんやねん。じゃあ今から準備の方に入ってください。まあ、どういうことかね、何してるんですか。あの、これ前のライブでやってて、ちょっと可愛いって言われたからちょっとやってみましょう。バレた？何やねん。まあ、とりあえずね、あのお客様方どういう感じなのかっていうのを、まあちょっとまず見てもらった方が早いと思いますので、まずはちょっと見てもらいましょう。お願いします。じゃあ、芸人の方準備はよろしいですか。大丈夫。あ、早い、わかりました。それでは行きましょう。やってみたゴングショースタート。映画ベストキッドより、空手大会2回戦でのダニエル。スタート。終了。はい、お客様方ご理解いただけましたか。大丈夫ですか。今からこんな内容が山ほど出てきますので、楽しみにしておいてください。よろしいですか。そのノリはちょっと違うよ。それではどんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。天気地上で通しです。帽子を脱いでパッて言います。パッ。終了。パッて言っただけだったね。本当にパッて言っただけだったね。大丈夫ですか。どんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。一番好きな食べ物を発表します。終了。いや、無理って何て言ってた、何て言ったか分からなかった今。あ、グミってたんか。分からなかった、もう頼むわ。さあ、どんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。オラー！鉄
それではどんどんいきましょう。やってみたゴングショースタート。コンプレックスを見せます。終了。これはユーストリームで放送されてるっていうの知ってるんですかね、彼は。勇者です。大丈夫ですか。どんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。映画ベストキッド2より氷のリター9枚を素手で割った時のダニエル。せーい終了。ベストキッド好きなんだな。それも伝わったよ。どんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。終了。まあ、しょうがない、まあ、しょうがない、しょうがない、しょうがない。もうそこつまずいちゃったらしょうがないよ。ああいう芸でしょ。いや、わかんないよ。絶対手間ってたよ。じゃあどんどん行きましょう。ゴングショースタート。ドラえもんの中で一番好きなキャラクターを発表します。終了。いやいや、タイミング、タイミング、どのタイミングで言ってんだよ。もうこっちが緊張するわ、本当に。そのまま行きましょう。やってみたゴングショースタート。こうですよ、こう、こうですよ、こう、こういう前髪にしてください。終了。もう意味が分かりませんこういう前髪って何なんですか。どんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。 NBA の名プレーヤー、アフリカの宝石、ディケンデ・ムトンボのフルネーム言います。ディケンデ・ムトンボ・ムコンド・ムカンバ・ジャンジャック・ワムトンボ。終了確かにすごいんだけど、正解がどうかちょっと分かんないから、ちょ、情報が分かんないな。ちょ、ウィキペディアで調べないとね。じゃあどんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。サッカーで逆に成功するんじゃないかっていうノールックパスやります。出すよ、出すよ、出したよ。終了成功したのかな。ちょっとずれちゃったけど、あとずれますね。あとずれ、みんな勢い余っちゃうからね。いいじゃないですか。どんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。天津地上の講師です。帽子を取って誕生日を言います。10月3日終了。おめでとう。お、今日や。おめでとう。ありがとうございます。すごい、はい、やったね。やったね。なるほど。あとでちょっと素敵なプレゼントを用意しましょうか。じゃあどんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。ほらほらほら、アンジェラが来たよ。タバスコ入りの目薬を目ん玉にテイクさす。終了。ほら、まだ水気あったんだ時間が足んないよ。何言ってるか分かんなかったし、目玉にテキサスみたいなこと言ってましたけど、どんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。映画ベストキッド3より、彼女が作ったマカロンチーズを食べた時のダニエル君の一言。10点満点中11点。終了ちょっと手数量がしちゃったね。よくもだったんだな、多分な。どんどんいきましょう。やってみたゴングショースタート。女の子に言われて一番嬉しかったことを言います。助けて。終了なるほどね。なかなか言われることがなかったのかな。どういう意味なんだろうね。まあ、ちょっと深い意味があると思いますよ。うん、どんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。スーパーファミコンのソフトで一番好きなものを発表します。終了。頑張れゴエモン2。いや、なんでだからタイミングどのタイミングで言ってんだよ。本当に頑張れゴエモン2ね。俺も好きでしたけど、やってましたけど。どうした。僕も好きだったんで反応しちゃいました。ああ、そういうことね。あの、一応あのお客さんがいるから前向こうか。お尻は見せないようにね。これ多分保育園ぐらいで習ったことだよ。さあ、どんどん行きましょう。やってみたゴングショースタート。
ラッキョウ、まだ帰らないで。終了。いや、似てたな。うまいな。ちょっとそのシリーズちょっと見てみたい気がするな。うん、どんどんいきましょう。やってみたコングショー、スタート。カシン、プシッ、カシン、プシッ、はい、終了。ただのご挨拶じゃないですか。もう僕個人的には嫌いじゃないですけどね。どんどんいきましょう。やってみたコングショー、スタート。ほらほらほら、3度目だぞ。明日天気になあれ、あっ、靴がキューバチカン、山大爆発。終了。どういうこと、本当に。だいぶ奇想天外なんですけど、照明お願いします。どんだけ奇想天外なんですか、本当に。どんどんいきますよ。やってみたコングショー、スタート。女子柔道金メダリスト、松本香里。終了。まあ、まさかのモノマネできた。ちょっと新しい薩摩川くん来たよ。見えました。うん、どんどんいきましょう。やってみたゴングショー、スタート。映画狩猟の腹渡より、主人公のアッシュがエンディングで見せた顔。へぇ、終了。これおもろいけど正解かどうかがちょっと俺分からんね。彼演技派ですよ。演技派、ずっと演技派だったよ。どんどん行きます。すごいね、君の新鮮なコメントの数々。ちょっと俺驚いちゃうよ。ここに書いてある。いや、それには多分書いてないから。どんどん行きましょう。やってみたコメント、スタート。皆さんの夢を打ち砕く一言を言います。武田鉄矢は生で見ると思った以上に小さい。終了。衝撃かな。だいたいちっちゃいイメージはあったけども。なるほどなるほど。もうぼちぼち準備はできてるんじゃないですかね。まだまだゴングショーいけます。全然いけますか。全然いけます。じゃああと5組ぐらいにしましょうか。仕方ですか。はい、わかりました。じゃあ行きましょう。やってみたゴングショー、スタート。今日の朝日新聞、誤字脱字なし。終了。誰だよ。どういうこと。これを見て正確に説明をする人。さあ、どんどんやっていきましょう。やってみたゴングショー、スタート。加藤ミリアみたいな声をするビートです。私、軍団なら誰でもいいわけじゃないの。終了。ラッキョじゃなきゃダメなの。終了。なかなかコアなとこ攻めてきましたよ。いました、演技派。うん、どんどんいきましょう。あと3組ですかね。いきますよ。やってみたゴングショー、スタート。ウィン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 坂道。終了。お客、今日のお客さんめちゃめちゃ優しいですよ、本当に。坂道言うにこんだけ笑ってくれますか。本当にありがとうございます。あと1個だっけ。あと1個です。あと1個。じゃあ誰になるんだろう、誰になるのかな。ラスト締めていただきましょう。やってみたゴングショー、スタート。終了。何やりたかったんだよ。そこじゃねえだろ。ここに来てがメインでしょ。最後何それ。じゃあ以上で大丈夫ですかね。ありがとうございました。もうネタの方は準備できてますかね。できてます。大丈夫ですか。いや、できてるでしょ。 OKOKOK いただきました。じゃあそれではお願いします。終了。いや、だからもう終わったんだって。どこから行くんだよ。どんだけマニュアルに従ってんの、あなたは。いや、皆さん最高の箸休め。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、はい、じゃあ、うん、それではファイナルリスト。ファイナルリストか。ファイナルリスト、まあそれも正解だけど、ファイナルリストな、はい、ゆっくり行こう。すいません。いいよ。
それではファイナルバトル、ファイナリストファイナリスト言ってたのか、どこすかじゃねえ、ファイちゃんとよ、それではファイナリストの準備ができたようです。そうです、うん、そうですよね、だから言ってここちゃんとよ、デュアンと次いかんから、ファイナリスト、うん、A 組、お A 組は違う、もうこれをそのまま言ってくれればいい。それではファイナリストの準備ができたようです。そうそう、それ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 、それではファイナルバトル、はい、スタート。
だから、俺たちも全力で漫才探していこうぜ。お前もダジャレで攻めるお前もダジャレかぶりに行くの。そんな漫才もできねえよ、探していねえもん、それは。突然なんだけどさ、ここからここから見たくなるよ。お前さ、いくら2分のネタを4分にしなきゃいけないんだよ。これは無理があるでしょ。大丈夫大丈夫、さっきガマリがちょっと散ったからそれは突然なんだよ。僕はなんだけど、もう一回突然なんだけどさ、俺今度、女の子に告白する予定が入ってるんだよね。手帳に？うん。手帳に？マジか。でもね、直接は恥ずかしいから、電話で告白しようかなと思って。まあ、男としてはな、ちょっと恥ずかしいけど、告白はいいことだからな。練習したいから、お前相手役やってくれ。あ、俺が？うん。あ、いいよ。頼む。ゼロ、一、二、ゼロ。ストップ。なぜに黒電話だ。彼女は古風な男が好きなんでござる。ござるって古風な男が好きでさ、内面だからさ、黒電話が好きじゃねえだろ。ごめん、0120でさ、なんでフリーダイヤル。どこのコールセンターにかけようとしてんだよ。彼女が働いてる場所知ってんだよね。怖えよ、この人の怖えって。なんて？じゃあ、世田谷ってさ、相手が家にいるときに。あ、家にいるときに。あ、そうだ。プルルルルプルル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 寝起きでぼーっとしたら、OK もらいやすいだろ。お前、思想が濃いんだって、なんでお前、裏手を使って行こうとしてんだよ。じゃなくてさ、素直にお前の気持ちだけで頑張れっていけっから。どういう風に伝えたらいいか分かんないんだよね。告白の仕方、それだからお前の気持ちをさ、素直にバッて言っちゃって。例えば、まあ俺だったらだけどな、初めて会った時から、お前のことを天使だと思ってた。俺と付き合ってくれみたいな、こんな感じで。すいません、救急車呼んでください。どこにも異常はねえよ。別に俺どこにも異常持ってねえからさ。要はさ、今みたいにお前の気持ちを素直にな。素直に伝えればいいんだ。そう、あ、みたいな。実はさ、俺ずっと前からお前のこと、もみあげおかしいなって思ってたんだよね。だからそれ聞いてください。断りだよ、それは。直接俺に言うんだよ。愛の告白をしろよ、愛の告白を。俺の相方としか見れねえよ、お前のこと。俺にじゃねえよ。相手役だろ、相手役だろ。練習なんだからさ、そう思ってるよ。実はさ、俺ずっと前からお前のことを好きだったんだよね。だから付き合ってください。私でよければお願いします。小銭貸してくれ。ねえよ、何急に公衆電話になってんだよ。だから彼女は古風な男が好きなんド S。ド S は強風だな。古風だから何でもいいよ、それは。公衆電話今でもあるからさ。そうじゃなくてさ、もっと素の自分で家にいる。素の自分で彼女が家にいますので、朝じゃなく夕方、夜、どっちか夜、はい。お前の素の自分で、そんなに僕らそれでいいから。 OK、 頼むぜ。実はさ、俺ずっと前からお前のこと好きだったんだよね。だから付き合ってください。私でよければお願いします。本当に、ママ、告白成功したよ。ちょっぴ今日お席は？お席は？ちょっと聞いてる。あ、もしもし。あー、なんかもうマックサイテーション。マックス、何がマックスだ。マックス、なんだっけ。忘れてんじゃねえかよ。お前が告ってきたんだろ、俺に。俺じゃねえけど、相手だけどな。俺じゃねえけど、お前が告ってきたんだろ。母親目のさ、その説明いらねえからさ。だって、ママだよ。何その理論。ただマザコンでストーカーじゃん。さっきから考えたら、多分今さ、お前も電話で告白するの諦めた方がいいわ。終わった、じゃあメールで告白する連絡させて。絶対やんねえ、いい加減しろ。以上、バンホーでした。熱エネルギーを熱エネルギーに変える
変換球？危険すぎる、高校生がそんなこと危険すぎる。審判も止めろよ。その必要はない。39度3分で私立高校やばっ。当たり前だ、俺はこの大会で勝ってプロ体温計選手になるんだ。プロ体温計選手、そうだ、もちろんドラフト一度であの名門平熱体温ズに入団。せいぜい俺の上がった体温で冬場は暖を取るがいいな。松坂大輔以来の平熱の怪物だ。とはいえ盾がつきたら。まだお前俺の脇体温チェックしか見てないよな。よーし特別だ、お前に俺の口体温チェックを見せてやる。クリーン拾いサークル違う。まあいい、見てろ、俺の口体温チェックが見られるのは準々決勝の日大三高戦以来だ。こいつ口に入れる前に体中の汚い部分を取り込み風邪を引き出した。でも絵が地味だな、もっと高校球児らしく声とか出せよ。優勢民営化は今関係ない。決勝のね、鳥が、はい、だいぶおげれちゃうようなやつじゃん。いやもう何でもいいですよ。まあ面白かったですけどね。はい、はい、まあ、とりあえず最後の決勝進出者と、あと今まで出てきてくれたメンバー全員集合集合集合、ありがとうございました。ああ、そんな入んな。何やってんだよ、一番足りんの。いや、詰まってる、詰まってる。今日の全員で全員で、ちょっと、何か問題はなかった。いや、大丈夫。あ、おもろかったから。おもろかった。おもろかった。いや、わかんない。こんなタッチされるのもかった。うん、待ちの待って。だから、全員で行って。どうした？俺が席止めてると思う。ダメだろ。うん。なんでやねんな。寂しい。出てこい。まあいいじゃん。行きましょう。逆に薩摩川君はフォローしてくれてた。ありがとうありがとうありがとう。いやいやそんなのね。いやーすごいな。一人ピックアップしていく方式ですねこれ。どういうことですか。どういうことですか。あー来ました来ました。何やねん。はい、お疲れ様。どうも、もうほらもうみんなお客さん待ってるから。待ってるからね。じゃあお願いします。 GX、 はい、ではこのままエンディングです。はい、でネタしてもらったんですが、3組に、はい、やってもらいましたね、うん、はい、この3組の中から、うん、チャンピオンを決めたいと思います。なるほど、そうですよ、ありますよ、うん、が、うん、が、俺
お客様の拍手の量でチャンピオンを決めたいと思います。なるほど、なるほど。よっしゃー、決めましょうよ。じゃあ、どうした天助、大丈夫だよ。はいはい、大丈夫。天助はないか、どうした、ないないない。なんで小さめのバイク向けたらおかしいでしょ。よし、それでは行っちゃいましょうか。一組だけに拍手を送ってあげてください。お願いしますね。一組だけですよ。はい、じゃあカップ、なんかこれカップはなんか書いてある。勝ったらなんと、うん、賞金、あ、おお、賞金待ってますよ。分節がぐちゃぐちゃや。賞金がございます。賞金が出ますよ。簡単に賞金が出るんです。ゲットできるんで。じゃあまず第4コーナー参り、はい、本当に一組だけお願いいたします。そんな前から、ね、そんな前から、ね、はみ出ちゃうから。そんなギリギリの遊びしない。時間ないからもう行きますよ、どんどん。じゃあそれではお客様方ご協力お願いします。第4コーナーが面白かったと思うお客様、拍手お願いします。お願いします。おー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 ありありはい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。じゃあ下がってください。結構行きましたね、これ。じゃあ、ランホン、しますよ。お願いします。はい、あ、でも一つ確認してください。この前の二人が今第4コーナーに拍手したんで拍手しないで。そういうことで、いじらないでかわいそう。恥ずかしい。どういう勝負なんですか。下がりだ。大丈夫ですか。大丈夫。時間ないからね。お願いしますね。じゃあ一組だけなんで。お願いします。ランホーが面白かったと思うお客様、拍手お願いします。ほら、ありがとうございます。ありがとうございます。 OK です、大丈夫。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは、ありがとう。いいよ、ありがとう。ゲッタラどうした。ゲッタラどうした。ゲッタラどうした。拍手で俺聞いてたんですけど、俺じゃん。まあ、わかんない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 、あるかもしれないけど、あるかもしれないけど、まあまあまあ、この遊びは何なんだよ。なんでそれが出たの。だから時間がないんだって言って頼むわ。じゃあ、そっかでのまま出る。それでは、それではいきます。健太郎、竹澤健太郎が良かったと思うお客様、拍手お願いします。はい、ありがとうございます。意外と意外と良かった。そこはゼロでいいよ。お笑いの正解はお客さん分かんないから、そういうの、いろんな、そんな説教しないでくださいよ。面白いと思ってた。はいはい、ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、まあこれはもうね、はっきりしましたんで、うん、じゃあそれをもう僕の判断で決めちゃって大丈夫ですか。分かりました。じゃあ、まあ、もう皆さん、まあ、僕の中で本当、拍手の量を考慮して僕が発表するので、はい、じゃあ、それでは、発表します。優勝は、第4コーナー、アイマリンで。じゃあ、実際本当に拍手の量は多かったです。ガチです、ガチです、ガチです。どうしよう、どうしよう。ガロン号に負けたと思う。やめなさい、お客さんをいじらないで。お客さん、時間がないからもう頼むよ。いやいや、でも本当にそれは、うん、もうよかったら、はい、自信を持って優勝誇り持ちましょう。おめでとうございます。さあ、そこで GX お願いしますよ。このままでは終わりません。ええ、ちょ、待って、先にほら渡さないといけないものがあるから。ここで最後にもう一個とかないから。バーさん、じゃあもう優勝した第4コーナーにはなんと僕からのポケットまであげちゃう。さあ、数えて。さあ、これは生々しいですよ。これは、ありがとうございます。
さあ、おめでとうございます。いやもうこれはね、大事にしてくださいよ、うん、お願いしますよ。せめてティッシュに来るわ。いやいや、もうそれは、これはもう、見せ物ですから、見せ物ですから、2枚あげちゃうもんね。あと2枚あげちゃう、また大根なんかもう全然大丈夫ですから。そうです、賞金5000円ゲットね。はいはいはい、賞金5000円でゲットですね。急に役入りましたけど、はいはいはい、いいですか。このままでは終わりません。そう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 、さっき聞いた気で聞かなかったことにして、うん、道玄坂ちゃーん。よいしょー、はーい、やったーい、あのチャンスだー。じゃこれもっと中身だけすげーんだよ。ただ中身がなんもない。さあやりますか。この箱、なんと賞金片方には1万円、もう一つには芸人にとって美味しい美味しいものが入っております。ちょっとごめんなさいね、ちょっと語弊があったんですけど、あのもう片方にはもう5000円が入ってるんです。おーで、トータルで1万円ってことです。なんか本当に1万5000円もらえるみたいな話になるんだけど、そうじゃないから、ごめんなさい。知らんがな、そこまでそこまで考えてません。どんだけ急に真面目なんですか。じゃあそれでは選んでいただきましょう。決めちゃってください。うん、どっちだ。はい、お大丈夫ですか。いいんですか。こちらで大丈夫ですか。本当にいいですか。はい、OK、 じゃあ取ってください。では開けていただきましょう。お願いします。約束の、おお、ブラック、開けてみましょう。ライアーゲーム事務局から1万円ゲット。ラッキー、おめでとう。ラッキー、素晴らしい、やった、おめでとう。全然もらっていいです。おめでとう、素晴らしい。いや本当に、いやいや本当に、おめでとう。芸人になったらこれ罰ゲームが欲しかったのねえの。もう一回やります。お笑い的には不正解だけど、どうやりますっていう。じゃあもう一個の旗開けてもらいましょう。開けてもらいます。何が入るかわかんない。開けてください。この紙だ。え、どうやって金。ああ。はい、ありがとうございます。あの、うん、AD とか、なんか SP とかのスピードした関係ございません。スペシャルドリンクでございません。さあ、お待たせしました。じゃあもうね、ケタロウ君にはもうそれ飲んでもらえますか。うん、マジか。うん、カフェオレ、カフェオレ、カフェオレ、欲しがりだな。なんでこれ2つあるのか。さっき10秒ゴング賞で今日僕誕生日なんですって言ってた。いました、いましたよ、いましたよ。せっかくなんでお祝いしてあげようかなって思いましたよ。そうです、せっかくだから祝ってあげてよ。一緒に乾杯してくれ。うん、乾杯です、乾杯ちゃいましょう。ケンタロウ君ちょっとそっちの方行ってあげて。天津前に出てきて。開けまして、開けまして。何歳なんですか。今年で22歳になりました。 OK、 おめでとう。じゃあ22になったから、はい、今年の抱負いっちゃおう。はい、振り落ちを覚えます。まあまあ、あと2ヶ月だからな、1週間、はい、2ヶ月で覚えてしまおう。はい、結構いけるか。誕生日、おめでとうって言ったの。そうそうそう、誕生日、ないんですよ。うん、マジで、こぼれてこぼれて、どんな匂い、どんな匂い。これは、えぐいですよ。ちょっと匂いだけ匂ってみます。どんな匂い。確認なんですけど、はい、これ腰数うんこじゃないですよ。いや、うんこと会話ない。放送されてるから、仮説うんことか言うな。やめなさい。いや本当に。ただ一個だけなんですけど、これ僕が発注したのとちょっと違う感じになってるんで、いやとても美味しいものになってると思いますよ。じゃあそれではみんな、天津健、誕生日おめでとう。
で乾杯。僕関係ないですよ。関係ない。じゃあじゃあ天助の方。そうあなたは祝ってあげて代表して。じゃあ皆さんよろしくお願いしますよ。はい行きましょう。いいか。何やん。あ、ちょリアクション考える時間欲しいな。いいよ。全然いいよ。気にしなくて。何リアクション。じゃあそれでは気持ちよくね。じゃあ皆さんいきますよ。せーの、天助誕生日おめでとう。天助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 はい、ありがとうございました。ありがとうございます。何これ静かめなリアクション。ガチでリアクション。全然リアクションができないっていうね。辛いだけ。どうしたどうした。いややりづらいじゃん、こんだけきついと。少しやっぱ加減してやプロの人もやってるし、そういうとこなんかこういうとこしっかりと多いと思うよ。言葉もぐちゃぐちゃになってます。後遺症が半端ないですよ。いやいやでもお誕生日おめでとう。ありがとうございました。見ていきますよ、はい、よろしくお願いします。さあ、GX、もう最後はかっこよくいきましょう。出演者の皆様、道玄坂カフェおよびスタッフの皆様、お客様、そしてユーストリームをご覧の皆様、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。いいよ、いい感じ。いや、皆様の力があってこその、はい、ライブを始めることができました。いいですよ。また、次回を期待して。はい、会えることを楽しみにしています。なんでちょっと色っぽいんだよ。最後にやり残したことはありませんか。そうですか。いや何も言ってない。早い早い、そこちょっとためようぜ。マニュアルに従いすぎだよ。ないな、最後ないかな。やり残してることないな。ある、ある。ずっと言ってるんですよ隣で。どうしたどうしたどうした。あれやりたいあれやりたい。大丈夫、ずっと言ってるんですよ。天助の誕生日だからやってやりましょうよ。大丈夫ですか。いやいやいや、やめとこうか。いやー、やりますね。スイッチが入りました。スイッチが入りました。その前に、はいはいはい、水いいっすか。どうですか。ごめんごめん、完全に完全にな、ごめんな、うん、いや面白く面白いわやっぱ。イエーイ、おまま水だ。OK OK。いや何言ってるんですか。おこれは水ではない。おこれは水ではない。お水だ。お誕生日おめでとう。分かりやすいですよ。さあ田中ポイズン、お待たせしました。それでは最後にね、言って最後に最後に締めていただいて、GX がもちゃんと締めていただければ。はい、はい、じゃあそれでは田中ポイズンお願いします。ああ、パッパッニュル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 、ここにはうなぎはいません。以上道玄坂カフェプレゼント。